ちなみにリク、一つ確かめておきたいことがあるのですが。なんよ、ハリュー。大げさに苦しんだふりをしないでください。怪我などしていないくせに、何ですかその包帯は。私に対する当てつけですか。いやあ、さすがにバレましたか。重傷っぽく見せていれば、ちょっとは心配してくれるかなと思ったのですが。見くびらないでください。いくらほんの少しだけ劇場に駆られたとはいえ、加減くらいちゃんと考慮に入れています。それでお聞きしたいことは何でしょう。ええ、そもそもあなたがどうしてあんなにも巫女服にこだわるのか、その理由を聞いておりませんでしたので、それをお教え願えればとふと思った次第です。話せば巫女服を着ていただけますか。内容によります。誰かの面影でもその巫女服とやらに重ねているのですか。あなたの母親か、あるいは。いえいえ、全然そんなことは。そもそも私に母の記憶はありません。以前あなたに申し上げたかどうか定かではないのですが、実の両親は私が幼い頃すでに亡くなっていて、今の父は血のつながっていない、つまり養父なのです。そして父も私を引き取った頃には奥方と死別していたそうなので、私は母というものを知らずに育ちました。そうなのですか。すみません、知らぬとはいえつまらないことを。羽生？ああ、すみません。だったら、あなたが巫女服にこだわるのは一体どうしてですか？そうですね。理由としては、確かに大小含めていろいろありますが、やっぱり一番の理由は。理由は？巫女服が好きだからです！なるほど。時にリク、重ねてあなたに質問が。あなたは火攻め、水攻め、土攻め、拳攻めのいずれがお好きですか。ちょっと待ってください。あなたが理由を聞きたいとおっしゃったので、私は正直に申し上げただけですが。リク、私はどうやらあなたを見誤っていたようです。もう少し理性的で納得できる、傾聴に値するだけの根拠があって、この私にあれだけの恥辱を味わわせているのだと思っておりました。羽生、あの笑顔がちょっと、いや結構、いやいや、ものすんごく怖いんですけど。お庭に出なさい、リク。久々に。ほんのちょっと私、切れてしまったかも。いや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 、羽生！
あなたは誤解しています。別に私はあなたをからかおうなんて気は全くありませんでした。ええ、神に誓ってそんなつもりは毛頭。ほう。だったらなんで巫女服をあんな得体の知れないハレンチな造形に仕立て上げたというのですか。いや仕立てる際に以前沢でお見かけしたあの美しい姿をもう一度見たいなーなんて考えてしまいまして、それでつい。つい？それはそれはなお一層たちが悪いな。仮にもこの村の神である私を自分の下品で下びた趣味と思考の対象としようなど言語道断、問答無用。守り神を自らの愛人に仕立て上げようとしたかつての大陸の王と同様に地獄に行くがよいわ。いいか、覚えておけ、リク。貴様がそのような横島な雑念を捨てぬ限り、私は断固として、お前の改造した巫女服の着用は、お断りだからな。いい加減目を覚ませ。覚めるどころか、意識が遠のきかけているんですが。ぐっ。とにかく、巫女服の着用をそこまで願うのでしたら、せめて礼儀として一般常識に照らし合わせた通常の造形をしたものを仕立てて持ってきてください。いいですか。では通常の仕立てであれば着てくれるのですか。考えてあげるだけです。もっとも、それを着ようなどと心が迷う可能性は、私があなたの嫁になるくらいに限りなく絶無の低確率ですが。え？あ！羽生？話はそれで終わりです。私は庭の掃除をしてきますから、リクはさっさと昼食の準備を。羽生。